まだ髪を乾かすのに時間使ってるの。それ人生の無駄だよ。お風呂上がりって正直超めんどいじゃん。腕は疲れるし、夏はまた汗かくし、適当に乾かすと翌朝髪が爆発して終了。そこでこのドライヤーマジで風速が異次元。スイッチ入れた瞬間目の前が台風になる。普通の3倍速で終わるよ。しかもただ早いだけじゃない。潤い成分がドバドバ出て指通りがサラッサラになる。もはや毎日が美容院帰り、朝の準備も10分浮くし、この余裕マジでやばい。ぶっちゃけもっと早く買えばよかった。商品は概要欄からチェック。みんなは何のドライヤー使ってる？コメントで教えて。